今日のビデオレターは誰に対してのビデオレターですか、これ。全国の一枚待ちました。全国の宮本さんに対してですね、全国の宮本さんにこれからドリフトもしくはラジコンを始められる方、向け私の走りのメッセージご覧ください。熱い熱い8色赤色の模様闘魂模様シルビアという、いいですね。一緒にできればいいんですけどね、全国の宮本さんと。全国の宮本さんすべてに宮本さんという方すべて老若男女一緒に男女構わず宮本さんすべて俺の走りを見てくれ、見てくれ。そしてダメ出しをしてくれでしょ。ダメ出しをする、もしくはあ、そっか、買うというラジコンか全国の宮本さんが全国の宮本さんハイブリッドを買ってください。何人いるんですかでは吉田さんが作ります。いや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 、もう勘弁してください。もう出られませんって。そんな間に合いません。今日いいですね。いや、そうですね、まだまだなんか、でもちゃんと宮本先生のあれをわざとですからね。宮本先生が昔の感覚を忘れましたっていうのはあれわざとですからね。荒木隊長に気づいてほしいことを伝えるためにわざと、本当はできるのにわざと、あんなされてるんです。そうですよ。余裕ですね。余裕なんですよ。いいですね。なんか余裕がありますね、今日は。余裕がありますね。走る前にフロントタイヤを横に使って車全体をロールさせてあげて、リアタイヤを縦に使う。この間何言ってましたっけ、宮本さん。私ですか。いや、宮本さんはこの間何言ってましたっけ。この間ですか。ここ2回ぐらいの動画で何言ってたかな。なんかハンドルじゃなくてやっぱアクセルでなんかハンドルに頼り切ってるっていうのが、ああ、はい。まあ、自分もやっぱまだまだそうなんで、まあ、でも使えるときはやっぱフロントも使わないといけないですけど、まあもちろん定速行ってはだからハンドルに全てを頼り切るんじゃなくて、場合ではもう一番いい時にそうですね、普段ハンドルじゃないところで車を曲げてあげることをしてれば、プラスハンドルを切るっていう余裕ができるので。いや、荒木隊長は前回何を言ってましたっけ。最終的に何言ってたか何をちょっともう一回。最近ずっと言ってたのはやっぱ、このピッチング、前後のピッチングからの、ネジ。体操選手のような着地を、ねじって飛んで着地でしたっけ。やっぱ膝を曲げないとっていう。こういうちょっとオーバーステア気味で曲がるところがあるじゃないですか、ヘアピンとか、そこの立ち上がりのところですくい上げる、アクセルでもっとアクセル持って上げて曲げてやるという。そうですね、カウンターが当たってるから
こう入っていてカウンターが当たってて、ここがカウンター当たってたら立ち上がれないですよね。そうですね。ここから次のコーナーもですね、カウンターがちょっと当たってこからが、わかります。めっちゃくちゃだから立ち上がっていくときはカウンターを戻しながら加速体制になって加速しないといけないので、カウンターが当たってここ戻しながらアクセルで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 カウンターが当たったらアクセルで立ち上がる、ハンドル戻しながら抜いて向きを変える。カウンターが当たってたら加速していけないですよね。はい、だからそれをいかに早く戻していく動作を、ステアリングオーバーステアをほったらかしている状態っていうんですかね。一旦ケツが出てオーバーステアになるじゃないですか。そうですでカウンターを当てないとスピンするからカウンターを当てるじゃないですか。はい。ただオーバーステアの状態をこれはアンダーに変えないからです、早く。はい、アクセル入れるとフロントのロールセンターの軸が上がってリアのロールセンターが下がってアンダー気味になるでしょ。それを踏んで曲げていくかすくい上げるような動きになりますよね。なるほど。だからそれをせずにオーバーステアをほったらかしにしているとカウンターを当てといてやらないとスピンしちゃうんですよね。そうそう、持ち上げる、そうそう、持ち上げる、アクセルで持ち上げる、入ったらアクセルで持ち上げる。ないです。ちょっと難しかったですかね。いや、めっちゃ、なんか乗らない時があってですね。だから繋がってないですよね。でその時にもう少し前後のロールセンターの軸が前下がりなのか後ろ下がりになってるのかっていうイメージをちゃんとつないで舵を回していかないといけない。前下がりでそこの前下がりから後ろ下がりに極端に状態が変わるとタイヤのグリップ変化が急に出るので、そうすると後ろがチリッと抜けたりとかってするので、グイーッと前が下がっていってオーバーステア気味になって向きが変わるじゃないですか。でカウンター当てますよね。はい。でもうすぐ前を上げて後ろを下げる軸をですね、いう状態になるとアンダー気味になるから外に行こうとするんです車、それをアクセルで曲げ込むみたいな感じでいくと自然的にこうすくい上げるような姿勢のままググググググって次のコーナーに向けてアクセルで行く方向をコントロールしていくと、抜いたら次は反対にまたフロントが右から回ってまた一回前下がりになって後ろ下がりになって踏むっていうのにつながっていくんですね。今だと前下がりになっていって曲げ込んででカウンターケツが出てオーバーステアになってカウンターを当てた時にはもう完全にリアのグリップが抜けてる状態ですね。前に荷重がで前下がりの軸になってるから車はそれ以上に曲がり込もうという状態になってるわけです。だから慌ててカウンターを当てると前が逃げようとするときは逃げるんだけど、逃げるのに間に合わなかったらオーバーステアをほったらかしにした状態のままスピンしちゃうんです。でそれをなんとかカウンター当てましたってなってももうオーバーステアになってしまってる、もう前が下がって後ろが上がってリアのタイヤの荷重が抜けてる状態ってもうアクセル入れてももう軸は持ち上げれないじゃないですか。だからそうなる前にアクセル入れてあげないといけないということです。前の軸を持ち上げるようなアクセルだからアクセルほったらかしにしちゃってるわけですね。前下がり軸の状態のまんま待ってる状態でいくとある一定以上になったらもうどうやってもその軸を持ち上げることができなくなるから、その軸が
これ以上はもう無理だよねと思った時にはもうアクセル入れてやることで軸を持ち上げないとです、前を。そうするとリアタイヤのグリップが上がるからリアのタイヤが使えるようになるので、そこでもう一回やり直してもいいし、そのまんまそれを保って立ち上がってもいいし、でそこが、おざなりになっているというか、オーバーステアをほったらかしにしている状態になると立ち上がりがずっとカウンターが当たったままだから、立ち上がっていきたいんだけどカウンターが当たってたら立ち上がれないですね。しかも前下がり軸のまんまほったらかして曲がってコーナーを曲がってきてるから、リアタイヤのグリップがないから押し出すこともできないです。そうそれだね。はい。だからその軸をもう少し手前でリア下がりにしてやる操作を1回入れてあげないと、オーバーステアの前下がり軸の状態をほったらかしにすると、オーバーステアをほったらかしにした状態になってしまうということです。わかるかな。宮本先生だったら多分わかるんですけどね。わかります。グラグラなんですよね、イメージして後ろがですね。はいはいですね。グラグラっていうだからフロントの舵を回すっていうのはイメージができてきてるけど、その後ろに回していくっていうイメージがまだできてないのかなっていう気がします。でないと思います。しっかり後ろを持ち上げる。もう1テンポ早く今の姿勢を作りをできればよかったですね。スッて下げてグッてグーってここで入れていく。そうグーって持ち上げる抜いて向きを変えて持ち上げて抜いて持ち上げる持ち上げて、はいだから今のはまだ前下がり軸の状態の時にアクセルをパッと入れてしまったから、そこの間にもう一個作業がいる感じっていうのかな。そうグッて乗せるふって抜いてアクセル、そうスッて向き変えてアクセル。本当だ。オーバーステアをほったらかしにしてる状態でしょ。なんでアンダーステアになるのを怖がってるのかなっていう気もします。そうですね。アクセル入れていく、グッ。その時にステアリング操作が何もしてないから、アクセルでリアタイヤグッとアクセル入れると、ここステアリングも触らないかんです。ステアリングがそのまんまになってる。だから着地させていくっていうところもまだちょっとしっかりできてないのかなっていう感じがしますね。ピトッグッほいピトッ大丈夫。ちょっと難しかったかな。グーそうグーピュッピトッギューおしほいピトッギュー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 ほいピトッちょっと慌ててコーナーにアプローチしていますね。しっかりステアリングで切り込むんじゃなくて、荷重移動した後にステアリング、荷重が回ってきてからステアリングです。
干またちょっとできもしない領域に足を突っ込んでますね今の良かったんじゃないですか。今の1は良かったですよね。ハンドルで曲げた。いやまあそうですね、こう曲がって、そうなんですよね。そこでやっぱり曲がるところもしっかりまだ足を使い切れてないから向きが自分で決めれてない、自分でこの角度を決めれてないんですよね。左から右にほいって移したところで思った角度で入った時はその角度で着地までちゃんとやって立ち上がってるんですよ。ただこの入る時にまだ自分が思った角度に足りない時はちょっとアンダー気味になって無理して曲がろうとしてオーバーステアのまんまでいっちゃうんですよ。で角度が入りすぎた時には届かないでちょっと修正が多くなってっていう感じになるから、その着地っていうところよりも本当にその次のコーナーに対してあそこであのポイントでこのポイントで決めたポイントがあるとするじゃないですか。そこでこの角度でこのぐらいのスピードで着地できたらあとは踏めば立ち上がるよねっていう角度がイメージがちゃんと定まってないというか、1エアだったらある程度のスピードが乗ってきて、まあ1メートル2メートルぐらい手前のところでこのくらいの角度になってたらこういう感じで流れでいって、そしたらもうあとは踏んでいくだけで自然にゼロカウンターで立ち上がれるよねっていう、この入ったところの角度のコントロールが、だからヤシの木とかも毎回角度が違うんですよね。はい、でそれってその手前の右から左に移すところの、まあ、今の課題のところの足を使ってっていうところですかね。その時が焦ってる、その振る前の荷重移動っていうか遠心力をまだしっかり使いこなせてない。右から左に打つ時に思ったよりも大きな右の遠心力があるのをそのまま返すと大きく左に行くから角度が入りすぎるんですよ。思ったよりも少ない状態のを同じように返すと今度は角度が入らないんですよ。その辺の塩梅がまだ定まってないからその先もなかなか決まらないのかなっていう気がしますね。ちょっとヤシの木を何回かちょっとやってみてください。ヤシの木だけでいいので。ここがですね。お疲れ様でした。もう一回やってみてください。右から左行った時のこの角度ですね。この着地したところの角度ですね。着地する場所を決めましょうか。場所と角度。そうですね。全然振ってからこう移動荷重をこう変えるところもですね、まだわからない。あやふやですよね。なんですよ。はい。ちょっとこっち持ってきてもらっていいですか、車を。こう来て。ここで着地するとするじゃないですか、この時車ってどんくらいの角度で痛いですか。いいですか、ファイナルアンサー。そうですねそこのイメージがしっかりしてないのかもしれないですね。これですね。はい、よし。それでいけばいつものぐらいのスピードで来た時にゼロカウンターに近いぐらいでグーってうまいこと曲がれる感じっていうことですよね。いやでもまあもっと角度つけちゃダメなのそうですね。多分いつもの感じでいくと今の角度入っとったらもう内側に入りすぎますよね。そのぐらいじゃないですかね。そのくらい。じゃあちょっと走ってみましょうか。そこでリアタイ左リアタイヤにグッて乗るポイントってこの角度
いやー難しい。ちょっと走ってみていいですか？はいいやどうなってるんだろう。考えてなかったんだ。一周走っていいですか？いやそこだけでいいですよ、とりあえず。とりあえずちょっと何本か走って一番今のが良かったっていうのをちょっと一回決まるところまで。今ぐらい良かったんじゃないですか。じゃあさっきより角度入ってなかったですね。で着地したポイントも奥でしたよね。今のも着地したポイントが奥でしたよね。そうです。だから足を使ってっていうのはそこまでがセットですね。はい、何のために足を使うかって言ったら立体的に動かすことによってフロントの荷重もちゃんとリアに最終的に乗せてあげたいために足を使って荷重を回して最終的に車全体を1回前に全体をやった後に回していって全体を後ろのタイヤに乗せたいから足を使うわけじゃないですか。でその足を使って一番タイヤのグリップを上げたいって言った時のポイントとその状況のイメージが最終的にないと何のために足を使うかってなってしまうので、だからそれができるんだったら別に足を使わんでできる状態だったら足を使わなくても同じ着地ポイントで同じタイヤの押さえつける力が発生させれるような持っていき方ができればそれでもいいわけですよね。でその後のコーナーっていうのは毎回コーナーのレイアウトが変わるわけではないのでそこが一番理想的な自分のその先の走っていく状態を一番いろんなことができるような状態のポイントっていうイメージができればそこにとにかく着地をさせてリアタイヤをその時一番使える状態でピトっていければそこからはリアタイヤで持っていけるのでとフロントタイヤの余裕もあるし。まあ焦らなくていいですよ。これすごい難しいと思うので。今何本か走った感じでいくともう一回おさらいしましょうか、はい、着地するポイントどの辺でどのくらいの角度。吉野金とかが一番難しい。そうですよ一番難しいです。いや難しいです。はい。これ辺までが一番難しい。そうですね。スピードが乗ってるところは逆に簡単なんですよね。やっぱりスピードを乗せる区間が短くてそこの中で最大限加速させてあげないと最大限のパフォーマンスが出せないっていった時のところの方が難しいです。だから1ヤードとかも簡単ですよね。スピード勝手に乗っていくので、はいはい、でここって見せたいじゃないですか。バーンって来てるの、はい、見せたいんだけど加速区間が見せようと思った距離を考えたら加速区間がものすごい短くなるんですよ。はい、1コーナーとかはここを見せようと思ってもまだ加速区間がヤシの木の回路よりも、はい、長いから加速できるんです。はい、だから外周はもう加速できるからその加速度のモーメントが作れるんで簡単だけどそれを短い区間で作ってあげないと1コーナーみたいな迫力が出せないということですね。そのためにはやっぱり立ち上がりをまずはさっき言ったようにアンダーギリで踏んで
リアタイヤをちゃんとグリップある状態でカウンターを当てすぎてない状態っていうんですか、アンダー気味で踏んで加速してきて50センチでも30センチでも手前から加速してくるっていうことをするかしないかで収束が全然変わってくるので、はい、だからまあこれヤシの木をそれでイメージ作ってやっとくと、もう他の1エアとか1コーナーは簡単ですよね。角度入りきってない。そこのイメージがしっかりできます。各コーナーですね。できるとさっき言ってたここで右から左ねっていうところでの度合いっていうのもイメージができてくると、毎回立ち上がってくるラインだったりとか加速度とか違うじゃないですか。で来てる中でちょっと右の遠心力今回弱いよねと思ったら大きめに返してやれば大きめに左に移りますよね。ただ逆に右にちょっと触れてるな、右の遠心力強すぎるなと思ったら抑えながら左に移せば、それを今まだできてないので、それをしてあげると毎回荷重回していって右から左に移して、でアクセル入れ始めた時の左後ろのタイヤがグッてなるポイントと角度は大体同じに持ってこれるようになるはずです。いやできないですよね。だから大体上手い人とかはもう面倒くさいので、あそこのゼブラがあるじゃないですか、ヤシの木に、ヤシの木のポイントのところ、山のところにですね、あそこ、そうそこへガーって乗せてきますよね、毎回と勝手にバンクになってるんで勝手に荷重がとどまりやすいので姿勢ができやすいから、もう楽するためにあそこにわざと乗っけて、そうそうするとアクセル踏んどけば姿勢はできるので。そうですね、これ車速が乗ってないと、はい、もう自分で止まっちゃいますもんね。奥までもっと奥で行くか、そう角度あんまり考えずに左リアタイヤだけをゼブラに乗せていくっていうぐらいの感じで行ってみたらいいかもしれないですね。角度を頑張りすぎるんじゃなくて、とにかく右後ろタイヤをそこに乗せていく。そう課題が見つかったんでいいですよ。そうなるほど。でも次からちゃんとそこをしていく。でも何が正解か分からなかったんで、一つの狙いところっていう。そうですね。ただ合わせていくんじゃなくて、ゼブラに乗っとる時にはアクセル入れとかんといかんですよ。じゃないとただガラガラって滑らせて沿わせるだけだと遠心力は左リアタイヤにとどめられないので。しかもあそこで踏めば踏んどかないと添えないですね。アクセルだけだとすぐこっち戻ってきちゃうんで、そうです。自分が今ポンと跳ね返る跳ね返りますね。ぐーっと乗らないんで、アクセル入れとって左のタイヤが遠心力とどめれるような状態であれば最大限車全体が左後ろに乗りますよね。そうです。でちゃんと後ろに乗せきれずに入ったら弾かれて前に行くんですよ。のポイントがだからあそこゼブラのところのこの辺が塗装が古くなってますね。あそこが一番乗る。でこっち1コーナーも一緒です。1コーナーの土手側のところにあるじゃないですか。あれの一番手前の方割れてるの補修してるの分かります？
あそこですか、はい軽くなってるところ。そうそうそうです。あそこに右リアタイヤを着地させて踏んでるからバレていくんですよ。へえ。はいなるほど。もうちょっとこっちですよね。そうそうそうでもすごいですね。あれなんでここ端っこだけ欠けていくかなと思って動画見てたら、見てると多分分かります。あそこをただ通り過ぎるんじゃなくて、手前で飛ぶっていうか、車飛んで前にポーンっていって、あそこでリアに全体がドーンと乗って踏んでると、一番右リアタイヤに荷重が乗ってる、押さえつけてる状態で、しかもアクセル入れてるから一番遠心力をとどめてる状態じゃないですか。だからあそこが負担がかかる。すごいですね。だから補修しても割れるんですよね。まあ、最近割れてないんで、あそこに着地する人があんまり最近走ってないから、でそのうち多分まあ荒木隊長が来ると、あそこも毎回補修せなんとよねぐらいのやっぱ押さえつけてほしいですね、タイヤをグリグリっと。割れるんですね。はい、です。